チェスとアクシデントのタクト、シューチャーとアイアスをエビス、ありがとうございます。はい、南口ダービー。以前早食いダービーっていう企画をやったじゃないですか。はい、画面で食べてる人がどれぐらいの速さで食べれるかを予想して誰が一番当たってるかっていう曲だったんですけど、はい、今回は翔ちゃんがちょっと問題作ってもらいました。翔ちゃんが今からね、あの5種類の食べ物を食べます。でそれをあの1回1回何口で食べたのかを僕ら3人で予想します。はい、セーブ。基本空腹で食ってます。ああ、はいはい、それは把握しといて。でかいヒント、一番近かった人が1ポイントで、5回戦やって、まあ一番多く取れたやつがまあ何口王ですか。翔ちゃんのキャパ理解を、あー、大事ですね。あのビリは今回ちゃんと罰ゲームもあるので、はい、もう頑張っていかないと今回の罰ゲームきついんで。もしか全員ストレートで5問当たったら、あー、もしか全員全回答が一緒、15回答、そんなつまんないと思う。やらせる疑いよ。待てない感じで、じゃあ早速やっていきたいと思います。はい、それではいきます。それでは一問目、はい、僕が一問目に食べてきたのはこちらです。じゃじゃじゃん。うわうわー、ほーほー、これはあれですか、飲みどうなの。さあ、これ一つ言っとくと、そのものによって判定を少し変えるんですけど、この後麺系もあるんですけど、麺系だとすすり1回とか、あちょっとその都度言うんで、こちら、まあ口を閉じたら一口って感じです。まあ、空腹だよね。空腹だよ。俺だったらギリ。マジ？すごいな、それは。まず最初だからフルパワー出してください。はい、OK です。OK です。はい、じゃあ、タク君から。はい。4口。おぉ。無難に。エビ君。4口。おぉ、まあ、!3 口。あー、これで分かれる。なるほど。まあ、やっぱ、僅差よね。さすがに5はないと思った。5は俺もないと思う。ちょっと2はやりすぎだと思った。2は頑張りすぎた。それふざけたなって言われるけど。答えはこちら。いただきます。あ、その、そう。うわ。ちょっと待って。いやいやいや。一口。ガブ言う。言ったわりには。ふざけたな。ギャグや。やりすぎや。ギャグや。聞くや。あんたりやってんじゃん。やりすぎや。ということで、早田くん。いやー。なんか複雑なんだよな。やりすぎでしょ、ギャグで。最初からフルスロットルじゃない。あ、そんな感じ。これからもそういう感じですか。まあ腹減ってたから知らない。まあその状況とかはしっかり読んでほしいですね。なるほどね。第2問、はい、デレッタン。いや、でかっ。いきなり2で。いきなり2か。一口バズレオン。こちらなんですけど、ちょっと判定がさ、難しくて、口に加えて、あの、牛が出ちゃったりする。その場合、噛み切んないで、なんていうの、押し込む感じのは、それ含めて一口、まあ、スプーンで取ったあれ取った分を一口とします。細かく早くいってるのか、大きくゆっくりいってるのか、そこはうわー、少しシビアだ。うわー、これはどっちに行ったらいいんだろうな。タップ問題でちょっとずつ食べることも。あー、そっか。あ、言わなくなった。どっちだ。オッケーです。攻めるぜ。攻める。派手派手だ。それでは、颯くんからどうぞ。じゃん、55口。おー、50はいってっかな。マジで。33口。いや、それはだいぶ攻めすぎじゃないですか。それはやりすぎ。俺、相手って45ですよ。ああ、50にはいかないと思ってた。だからちょっと45で攻めた。なるほど。さあ、僕は何口で食べてんでしょうか。いや、言ってくれ。うん、分かりやすい。ああ、でもその量ってどうなんだろう。最初分かんない、未知だ。あー、これいいね、このカウント。いやー、いいね、いいね。やばい、超ひやひやする。いっぱい食べる君が好き。食ってんな。肉が多いよ。あの、どうも。おー、決まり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 。なんか、土砂崩れ起きた感じみたいな。やばい、ねえよ、まね。神、もうないぞ。あー、いけるよ。そう、え、待ってくれ。マジで。え、ぴったりやるんじゃ。え、ぴったりでしょ。え、まだぴったりやるんじゃ。マジで言ってる。え、怖いんだけど。うわっ、怖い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 。頼む、怖い怖い。やあ、うわあ、おいちゃったんか。わあ、ってことは、え、ちょうだいだ。6差、どっちも6差だから。5引いて39、6足して39。お見事。いっていって。すごい。
3問9口でした。いや、その前にすごすごいな。第3問、はい、じゃじゃん。うわ、飲み物なん、え、これ南国軍団。こちらは、あの、口をつけて離して1回。あーわかんな。あの、一つ言うとくのは、ある勉強してる、してたじゃないですか。あー、企画ね。うん、その勉強しながら飲んでるっていう。あの、飲もうとして飲んでないです。あ、じゃあもう普通の飲んでる人だ。これは思考を読むというよりか、普段の僕を見てれば。オッケーオッケー、飲むね。どんどん、ここ一回どんぐらい飲むかなって見ないよ。見ないから。初めて知る。どんだけ怖いの。あ、500だ。あぶね。これ 1.5 で消さ。あぶね。やばいっす。あぶね。オイエーイ。いきます。いや、こうだな。タフくんから。はい。どうぞ。これは12口。おぉ。12ごっくん。20ごっくん。え、そんなに18ごっくん。おぉ、分かれたね。これは、あ、この口から思うわけよ。こちらが答えです。どうぞ。え、ちっちゃ。いや、すっごい渋いかもしれませんよ。いや、硬い。あ、10って硬いし、もういけ。あ、いい。硬いないな。もう減ってんな。12硬いよ、これ。待って、お願い。12硬くない？硬いな。めっちゃ飲んでんじゃん。すごい飲む。すごい飲むんだけど。落ち着いて。半分でしょ。そんな飲んじゃダメよ。これは来たんじゃない俺。めっちゃ飲むやん。めっちゃで、飲む気やん。すっごい飲む気出てるじゃん。顔、飲もうと思って飲んでるじゃん。飲もうと思って飲んでない。待って、これ来たんじゃない。え、これ、あとちょっといけるやんの顔じゃん。うわぁ、すげぇ、すげぇ、12回です。すごぉ、俺だ。うわぁ、なにそれ、マジ。くそ、これは予想が。飲む気で飲んでる。いや、でもちなみにこれ2時間ぐらいかかってますから。ああ、それでもそのぐらい。やっぱり間です。続いて第4問、はい、こちら。うわぁ、ムービーです、ムービー。ムービー。え、無限ループみたいな。ピザマックス。どういう感じよな。はい。ギガマックスじゃん。はい。ペヤング4つ、ギガマックスと同じ量です。いやでも、俺はギガマックスをガチで挑んでる動画に一緒に居合わせたことがある。これはすすぎで。でも消えたら噛み切るか。吸い切ったら1。え、なるほど。え、じゃあ、あの、角にさ、溜まってたんじゃん。うん、これ、こうやって。あれは、あの、口を閉じたらだから、あの、最後、火薬かき込むんだけど、それはもう1にしてる。あーって。火薬だけは。これが、1皿に盛る。それとも、もう4個トントン。4個トントン。なるほど。うわ、それはちょっと待って。オーケーイ。オーケーです。はやてくんから、どうぞ。じゃん、21口。おお。まあ、大体こんなもんかな。23口。おお、近い。おお、20口。おお、熱いね。熱い、来ましたね。これ、ハエテが一番、鬼畜だから。そうなんだよな。真ん中振り切れねえからな。こちら、答えでございます。もう、これ一口判定なんで。ちょっと、あ、いったね。これで多分3割ぐらい消えてるね。あ、すごっ。え、すごっ。カリーノ1個、カリーノ。あー、なんだ、今挑戦。間違えて火薬回っちゃったんだよ。7か7 28口20。うわ、やって。あれ、ワンチャンある？ある？来て、お願い。いや、入ってない。あ、俺もうねえわ。いや、これだった僕。いや、ねえ、やべえ。やべえ、やべえ。待ってくれ、最後だけ一気に一口で食ってくんねえから。こんなあ、やばいやばい。あー、やばい。お腹いっぱいです。よっしゃー。やばい。あー、メダルが癒された。僕ここで一眠りしました。一眠りして起きた状態。あ、うわー、でもすごいな。はい、ということで28回エビクマンです。入って。おー、これはいい勝負だった。2-2-1。ワンチャンでも記録になっちゃうよね。次、そう、ハエテが一人勝ちしないと。そうね。で、大江戸拓に関してはどっちか勝ってくれればいいかもしれない。あ、そうだ。実質2-1。本当に
無理すぎる、やばい。実はですね、5問目、うん、やっぱこういうさ、ダービーってさ、生中継じゃん。だから、5問目は生中継で決めちゃってたんですよ。はいはいはい。で、僕、セブンの唐揚げ弁当が大好きなんで、そちらを予想してもらおうと思ってたんですけど、同点だった場合、じゃんけんでいきましょう。じゃんけんで、相手くんが取ったら、そうそうないですから、その、この状態で。すごいミラクルボーイでした。ぴったりだったら、2点あげます。いいね、やば。ぴったりだったらね、1位だと2点は、ちょっと甘いかな。それ1点から2点あげます。僕が食べるのはこちら、セブンイレブンの三陸産わかめご飯の唐揚げ弁当。セブンの弁当で一番好きなんですよ、今。わかんないです、俺まだ気分が整ってないんで。どう食べるか気分によるぞ。あ、むっついな。は静かに入った。ある程度。俺は当てに行くよ。さあ、あ、待って。待って。ちょっと保険。あ、その甘えたな。俺の強みよ。お前それは甘えたな。よし。オッケーオッケー。いいですか。どうぞ。決意は固まってますか。はい。待って。あ、いい匂い。おい、やめろ、もういいよ、ウサギよく焼けろ。ごめん、もう一回ちょっと、もう一個かけます。うわ優柔不断だ。おっしゃー、もうこれにかけてやる。好きなように今食べたい食べ方で食べますんで。じゃあ皆さん、じゃあお数えください。いただきます。1。うわー、それー、それくんの。そんなこういうことしてる、いつも。それをやりたかったんだよ。初めてやったよ、食う人。あ、でも、いや、全然大丈夫だし。え、いいぞ、いいぞ、いいぞ。まあ、いいね、いいね、いいよ、いいよ。2。これだけ3分。あ、ご飯そんな固まってんの。結構取れちゃうね。3。お、やってんな。やってんな。やってんな。4。その4はちょっと。いくね、5。6、7。あ、待って、これ来たかもしれない。8。それを1口じゃない。一口か。10。やりよるな。ああ、あかん。ああ、でも11 12 13。ごちそうさまでした。13口。なるほどね、なるほど。面白くなった。じゃあタク君から答えをあげください。俺の口だ。12口。俺はさっきの正気かな。ちょっと一緒に食べてた。俺マジ似てんだった。12口。タクの勝ちだ。20。よー、ひこいな。さあ、これでも早瀬が13なら早瀬の勝ちです。14だったら同点、12でも同点。それでは早瀬くんのフリップをお上げください。せーの、11。うわー、やった。ということで早瀬くん罰ゲームです。やばいやばい、よかったよかった。やばい、帰る前13なんすよ。今回やっていただく罰ゲームは、はい、1週間3食一口生活。どういうことっすか。まあざっくり、まあルール説明しますと、朝昼晩って人間食べるじゃないですか。うん、まあその朝昼晩、うん、全部その食べるとき一口しか食べちゃいます。そうだよね。だから牛丼だったら一口食ったらもう俺らに渡すのになる。返却する。そう。まあ、おこいつ一番口ちっちゃいじゃん。ああ、そうじゃん。リスンできないじゃん。やばいよ。俺ならおにぎり1個ぐらいとか、さっきのホットドッグぐらいいけるとして。あ、さっきの食器ホットドッグ一口か。ということでね、はい、皆さんはくれぐれも無理していっぱい食べないように。いっぱい食べないように。いっぱい食べないようにっていうかね、ホットドッグみたいなことはやんないようにしましょう。ということで、また次回の動画をしましょう。バイチャバイチャバイナラ。